どうも、エルザレッドです。それではイーストワードをやっていきたいと思います。やろやろ。じゃあ水門攻略だね。いやーマジで雑魚が強っ。じゃあ次はダムの上層だね。でも確かにこういう設備はね、ポットクロック島にあったのと似てるよね。つながりあるんじゃねえかって思うけどな。あってもおかしくはないよね。二人がこんだけ問題になってることは、その以前は文明が発達してるわけだからね。置いて、パンちゃんを置いていきます。超ギリじゃね超ギリじゃない。おでよし。で、サンちゃんに同化してもらって、あれこっちか。 OKOKOK、 これでいいんだ。で壊して、はい合流。雑魚敵が出始めたね。何気にこのスライムくんも強くなってんだよな。あるでしょ、滝の裏に回復アイテムっていうね。まあまあまあ、大体予想できるやつやね。自然と後ろ見えたもんな。あ、上限アップ。久しぶりのハートジェル揃ったね。ちなみに、あとはそんな感じか。うわーうわー、嫌がらせやわ。そしたらサンちゃん行かせて、ジョンこっち。あーやっぱそういうことか。今日は通れるっぽかったね。なんだやらしいな、わざと動かさせてもう一度手間をかけさせようみたいな、やらしいね。わざわざそうする必要はないね。これで。はあ、ギリと俺で。そこは細かいんやね。よしよし、オッケーオッケー。で、こっち。スライム、ちゃん。なんだろう、上かな。いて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 。おいおい、お前らやってんな。おい、押し込んでやるよ。おい、ほらほら、
いやー、マジで。マジで、それはちょっと、ひどいな。いや、これ、なんだ？上に動かせなかったんだよね。これこのままでいいのか。あれ、倒す用だね。あ、ちょっと待った。こっち何もない。ないのか。操作がね、未だに慣れないんだよなぁ、キャラ切り替え。はい、合流。で、上。まあ、ここも、それダメ。ギリダメージ食らわなかったけど、そうだね、2人で行かないといけないから、こうして合流して OK。 2人でどうにかしないといけないからさ、逆にどうやって仕掛けたんやろうねと思う、毎回。お、マジか、ガーディアンじゃん、やば。今回は壁ないけど、雑魚、雑魚じゃん、銃強すぎだよ。いや、ユバの銃が強すぎて、中ボスとして大丈夫だったのかな、あの強さは。よし、これで OK。 すごい、安全注意って書いてあったね。あー、でもさ、これさ、実はこの装置をいろいろしたのがさ、ソロモンじゃなくてイザベルだったら嫌だよね。めちゃくちゃ嫌だな。充電効率安定してる。あと8分、たたりがドラゴン一番に接近中。これなら間に合いそうね。イザベル？考えたことある？もし失敗したらって。その時はあなたを連れ出す。あたりは私のロケットに追いつけないわ。私が残りたいって言ったら？それでも連れ出す。そのために作られたんだから。作られたってこと？人造人間なの？あ、水門が開いた。これで残る中央水門だけね。私が行こうか。私は彼らを信じてる。あなたを信じるのと同じように。冷却システムは攻撃されている。私が行ってくるわ。すぐに戻るから。絶対にこの部屋から出ないで。わかったって。気をつけてね。イザベルはそういうことか。だからマングが、信用ならんみたいな感じの言い方したんだ。これで下水道開いたよ。中央水門に早く行こう。作られたのか。それで言うと、地下の人造人間の方なのか、それともロボットの方なのかな。実はあれ、イザベルが作ってましたってなったら、それはそれでびっくりするけど。いや、謎だねー。
あれ、ソニックボーイがいない。異星の水門開けたよ。あれ、ソニックボーイはどこ？ここにはいないみたい。先に行ってんだろうね。見て、扉が開いたよ、ジョン。中央水門はこの中だね。ソニックボーイはもう中かな。ジョン、私たちも行こう。その間にセーブ。ちょっとずつちょっとずつそれぞれの真相が分かってきだしたって感じだね。なるほどな、イザベルはそういうことか。いやでも分からんな、作られたって言ってるだけで機械なのか人造人間なのか分からんからな。ボスだな。暗いね。スイッチオン。あー、オンしたらダメだ。下げます。あれ、ここも下がったね今ね。なんかね、あったあった。いやでも何もない。ジョン？あなたたちなの？返事がない。やっぱりジョンね。そこか。ここが中央水門。制御台は上の階よ。開くと水が入ってくる。すべての安全ゲートを開けば、開けば封じが起動するの。了解。じゃあ上から順にってことか。いや、面白いね。返事しないからジョンですね、みたいなさ。その考えが、すごいよね。これさ、多分謎解きパートでは合ってるんだけど、まあ、とりあえずこれだよね。これで、ここをガチャンってすれば、え、こういうことじゃないの？上が暗すぎてね、わかんないんだよね。あー、一応降りれるんか。なるほど。はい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 。はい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 。なんか変な声したね。上がった。よし、これで水増えて、この上行きたいよね。どうやって行くのかわかんないけど、これ多分こっち触ったら下がるでしょ。ってなると一回通します、開けます、こっち連れてきます、開けます。そうだね、これで通ったね。よしよしよし。で、これで OK。 できたできた。
ちょっとしたパズルだったね。成功したんだね。水溶水門が開いた。やってくれると思ってたわ。ただ、イザベルの方の冷却システムが気になるね。すぐにトラビエラーを開くね。お願いします。お？たたりが近い証拠か。何事かしら？まさか。ちょっと覗くだけだから。きっと大丈夫。行ってしまったか。すぐ扉を開くね。何事かしら、まさか。まずいよ、ジョン。早く制御室に行こう。そうだね。行かないと行かないと。姫様が。不快な音楽になったね。うおー。やったー。早いって。これ何気に難しいぞ。ああいい、ああいい。よし、オッケー。急げ急げ。あれ、あの上の箱は取れない感じか。まあまあまあいいや。ついた。あ、ここにたどり着くのか。どうしよっかな。とりあえずピンチですね。すげえ。これボス戦でこれ使いたいね。こっちでもいいけど、弾薬系使いたいな。うわ、なんかすごいことになってる。アルバ。なんかコードが伸びてきてるよ。アルバ戻ったよ。アルバ？どこ行っちゃったの？鬼の門が開いてる。逃げてきた、逃げたんかな？生きてるといいけど。ねえ、そこは危ないよ。戻って。見たか。未来の俺。ついにやったぞ。はははは。これはお前が。永遠にできないことだ。運命に定められた絶対的強者。うん、そんなの馬鹿げた。聞こえたか、カロンが。カロンが叫んでる。これカロン、そういうこと？あたりが俺を叩いてる。雨の化身なんていない。マザーは目覚めない。一体何の話？戻ってきてよ。誰だ？お前たち、どうしてここに？早く戻って、風神が起こしちゃうよ。起動しちゃうよ。待てよ、お前。マザーのような身なり。そういうことか。わかったぞ。お前だな。お前がマザーなんだ。これで全てが繋がった。未来の俺よ。これがお前の言う運命なのか。もしそうなら、俺が
この手で粉々にしてやる。覚悟しろ。マジか、やっぱソロモン敵か。ただ未来っていうところで言うとさ、一番右側に、ってか西側にあるやつだよね。東か。うわー、これあれだな。行き。あ、当たってる？どういうこと？どういうこと？ノーヒントすぎんか。そっちかー。落ちろ。よし。もちろん、そういうことか。大変だな、これは。もう大体3回と相場は決まってるからね。ほい、避けて。ちょっと脇が甘いんじゃないですか。いはー、ちょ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 、多分そういうことだよな。おおお。やばいやばいやばい。あー、マジか。俺逃げよ逃げよ逃げよ、ガンガン逃げよガンガン逃げよ。うい。おほーね、当たってないの今の。はい、だー。よし。よし。よくわかんなかったけど。あ、でも虫って書いてあるね。ちょっと待った。アルバとイザベルは？ソロモンの鍵、勇気を手に入れた。あー、ポットクロック島で見つけたやつと一緒じゃない？さすがマザーだ。今回は俺の負けだ。今の何？風神が壊れちゃうよ。お前がしたのは大したことじゃない。お前たちの風神はもうおしまいだ。この町はすぐタタに飲み込まれる。風神が動き始めたよ。バカな、さっき俺が。ジョン、制御室戻ろう。やっぱソロモンが邪魔してたんだね。アルバ、夫人が起動したよ。アルバ？アルバがいない。じゃあ誰が夫人を起動したの？
ねえ、扉開いたよ。いや、行きたくないな。来ないで。テレビに映るヒーローはいつだって子供たちの憧れだ。小さい頃はゴミを集めて秘密基地を作ったものだ。それは安全で楽しくて自由な空間だった。けれどもふとした拍子にそれは脆さを露呈する。季節の変化や風や時には放棄によって崩され、みんなそれを忘れてしまうのだ。暗黒の王。ん？マジで？姫様どうなったの？でもあの感じだと、死んだんかな？ちょっと気になるけど、今回ここまでしたいと思います。ということでご視聴ありがとうございました。まあ次回は続き、第6章入るのかな？こんな感じだと。まあまあちょっとわかんないけどね。ソロモンもソロモンでちょっと怪しいし、姫様も心配だし、考えることが多いね。ということで、ご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価お願いします。それではまた次回です。バイバーイ。